ツインレイの性エネルギー交流では、男性側には様々な素敵な変化が起こると言われています。ツインレイとは、生まれる際に一つの魂が二つに分裂した存在。この特別なつながりが性エネルギーの交流にどんな影響を与えるのか気になりますよね。一般的に性エネルギー交流が増すと思われがちなのが性欲の高まりですが、ツインレイの性エネルギー交流にはそれだけでなく様々な素晴らしい変化があると言われています。今回はツインレイ男性に起きる好転反応やエネルギー交流が活発になるタイミングについて詳しくご紹介します。1. ツインレイの潜在能力が目覚める。ツインレイとの出会いにより現実的な人でも不思議な出来事や世界を受け入れるようになります。新しい友達と交流が増えたり、理解できないような体験が起きたりするかもしれません。自分が変わってきたことに気づく瞬間です。なんとなくそうした方がいい気がするとか、夢に特定の人が出てくることがあるかもしれません。ツインレイとのつながりが深まるにつれ、スピリチュアルなことに敏感になり、魂の目的に気づくでしょう。2. 普通の性欲と違う愛情が芽生える。ツインレイとの交流が進むと、性欲に変化が起こることがあります。生命力が高まり、動物的な欲望が強まりますが、それを大切な相手に優しく表現することができます。欲望よりも深い絆や愛情が生まれ、穏やかな愛が現れます。感情の交流がより豊かになり、お互いに対する深い結びつきが育まれます。これによって、性的な欲望が愛情深い表現へと変化していきます。3. 体調不良が起きる。男性は、ツインレイとのエネルギー交流により、精神的や肉体的な疲労が生じ、体調不良に陥ることがあります。これまで経験したことのないエネルギーに触れ続け、通常の疲れやストレスとは異なる状態になります。倦怠感や発熱、持続的な運動後のような疲労感などが現れ、その状態に戸惑うこともあります。人は宇宙の影響を受ける存在であり、月の満ち欠けやエネルギーゲートの開閉などが体調に影響を与えます。流れに身を委ねることで疲れやすくなりますが、これは肉体やエネルギーの変化の一環であり、ポジティブに進化と成長を受け入れましょう。4. 男らしくたくましくなる。運命のツインレイに出会ったことで、男性は絶対に手放したくないという思いが強まり、男性的な魅力が一層引き立ちます。彼は相手の心をつかむために、自らを魅力的に見せる努力を惜しまなくなります。外見や言動、態度に気を使い、女性が好むスタイルを取り入れるようになります。また、精神的な面でも優しさや頼もしさをアピールし、自分自身をかっこいい男性と認識し、その理想に向かって変化していくでしょう。感情の動揺を避け、常に冷静でいることを心がけ、女性を守り抜く男らしさを追求します。5. 仕事で昇進する。性エネルギーの交流により、男性は体力や知力などのスキルが向上し、仕事が順調に進むようになります。ツインレイからの深い愛情が彼を支え、その力が仕事へのモチベーションとなります。また、ツインレイ男性は仕事を通して他者のエネルギーを高める使命を持っており、交流やスキルの向上を通じて、社会全体のエネルギー向上に貢献します。この使命感により、仕事に自信を持ち、自分の行動が他者にもたらす影響を理解し、前向きに向上心を抱いて仕事に励むことでしょう。6. 何事にも積極的になる。男性の積極性も一段と高まります。仕事や恋愛、社会生活全般で積極的に自己表現し、行動する姿勢が顕著になります。仕事においては、使命感や正義感が発揮され、自らの考えや意見を前面に出すようになります。積極的な行動は恋愛においても現れ、自分の意思や感情を率直に相手に伝えることができるでしょう。生命エネルギーの高まりが、積極的に生きる意欲となり、自己表現やコミュニケーションが円滑に進むようになります。特に、パートナーに対しては、積極的に感情を表現し、良好な関係を築くことができるでしょう。7. 睡眠の質が上がる。睡眠の質が向上し、ツインレイとの性エネルギーの交流によって、
精神的肉体的な疲労感を感じながらも、深い高次元の交流が睡眠中に行われ、魂の成長に向けた準備が進みます。眠っている時に、高次元との情報交換が行われ、男性はどのような試練を克服すべきか、現在の状況や未来のイメージについて先駆的に受け取ります。同時に、眠っている時に、性エネルギーの交流が盛んに行われ、男性は女性性の部分を満たしていきます。これにより生命力が満たされ、女性性が補われ、目覚めが快適で、女性への愛に満ちた気持ちで、新しい一日が始まります。8. 疲れやすくなる。はじめは疲れやすさを感じることがあります。性エネルギーの交流は、新たな経験であり、スピリチュアルな領域へのアクセスが行われるため、体験がないものに対する戸惑いや、自己コントロールの難しさが生じます。性欲の高まりがあるものの、本能がエネルギー交換を求めているため、通常とは異なる経験になることもあります。また、テレパシーによる意思疎通が可能になり、相手の本音や感情が理解できるようになるが、これが新たなエネルギーを使うことにつながり、精神的な疲労が生じることもあります。女性性の視点や考え方に慣れていない男性が拡大されることで、新たなエネルギーを活用することによる疲労が現れます。この過程はパートナーシップの成熟とともに進み、疲労感を理解し合うことが重要です。9. 集中力が高まる。男性の元々の一点集中力がさらに向上し、脳が活性化されることで、情報の取捨選択がスムーズになります。通常、頭の中は多くの情報でいっぱいになりがちですが、集中力の向上により不要なデータを排除し、必要な情報に的確にアクセスできるようになります。これは仕事においても効率的な意思決定や、業務の効率化につながります。集中力の向上は、過去のトラウマや経験からの解放にも寄与し、新しいアイデアや突破口の発見にもつながります。10. 女性を守る使命に気づく。ツインレイとしての喜びを感じる一方で、女性を守る使命感が強まります。男性の中性的な印象が強くなりつつも、女性性の目覚めにより、パートナーに対する穏やかな愛情や優しさが芽生えます。中性的な印象が強まる中でも、パートナーを守り支える日の役割を果たします。仕事や個々の魂の成長のために、一時的に離れることがあっても、パートナーに幸せや喜びを感じ続けさせることが、使命として強調されます。ピンチの時には頼りになり、パートナーを守ることは、男性としての重要な使命であり、困難に立ち向かう強い意志を持ちます。ただし、時折の不安や、サイレント期間も理解されることが求められます。11.ポジティブさが表面に出てくる。性エネルギー交流により、男性はポジティブな面を、より積極的に表現するようになります。従来、日本人は、感情を控えめに表現する傾向があり、楽観的な考え方を積極的に外に出すことは少ないとされています。しかし、ツインレイとの交流が進むにつれ、人は物事をポジティブに受け止め、楽観的で前向きな思考を持つようになります。この変化は、魂が成熟し、生命力が満ち溢れている状態を反映しています。12. 女性に甘えるようになる。従来、男性は強さや冷静さを美徳とされ、甘えることが難しいとされてきました。しかし、ツインレイの性エネルギー交流により、男性は女性に対して素直に甘えることができるようになります。これは、弱さを意味するのではなく、本音や感情を素直に表現し、それが受け入れられる安心感を得ることを指します。女性に対して、本当の気持ちを打ち明け、愛情を甘える形で表現できるようになります。これにより、お互いの絆が深まり、愛情が一層育まれます。ツインレイの性交流が激しくなる、または特別なエネルギー交流が行われることがあります。まず満月の夜には、特別な性エネルギー交流輪が起きます。宇宙のリズムを強く感じることができる満月の夜は、特に特別なエネルギー交流が行われるとされています。一般的に、出産や交通事故の発生件数が増加するなど、様々なデータが示すように、満月の夜は、宇宙のエネルギーが非常に活発になります。
通常、ツインレイの関係においては、男性が愛を送り続け、女性がそれに反応することがよくありますが、満月の夜は逆のケースも多いとされています。女性の高揚感や性欲が増し、その結果として、男性を求める気持ちが一層強くなるとされています。官能的な気分が高まることでエネルギーも増大し、二人が共に過ごすことで深まる関係も期待されます。性的な交流も含め、女性が積極的にリードするケースが増え、お互いが求め合う瞬間が、特に深い結びつきを生むでしょう。ツインレイの性行為は、肉体だけでなく、生命力の交わりと捉えられます。満月の夜は、この交流がより意味深いものとなり、感度が高まり、快楽を通じて、深い結びつきを感じることができるでしょう。遠距離であっても、夢の中での出会いや、一緒にいるような感覚が強まり、特別な存在としての、ツインレイの交流が深まるのです。彼はツインレイの私の存在に気づいているの?といった疑問を感じたことはありませんか?今回は女性が男性に対して、ツインレイだと感じても、男性がそれに気づかないまま通り過ぎてしまうのではと、焦りを感じている方に向けて、男性の心理や行動の変化に焦点を当て、ポジティブな視点で解説していきます。ツインレイとの出会いは特別な瞬間であり、その深い結びつきは感覚的に理解されるものです。男性がツインレイの存在を気づいているのか、それに関する興味深いポイントを取り上げ、解説していきますね。まず女性が相手の男性に対して、ツインレイだと気づいても、彼がツインレイの存在を認識しているかはわかりません。そのため、女性は不安になってしまう場合があります。男性はツインレイ女性と出会った時に、様々な行動を起こすので、このサインを見逃さないようにしましょう。男性がツインレイの存在に気づいた時の特徴的な行動について紹介します。小さな話でもよく覚えている。ツインレイ男性は、ツインレイ女性に対してお話を積極的に聞き、女性のことをよく覚えています。そのため、女性は自分が大切にされていると感じることができるでしょう。お互いの心がつながり、意思疎通もスムーズなので、コミュニケーションが円滑です。頻繁に LINE で連絡してくる。ツインレイ男性は、ツインレイ女性に強い愛情を抱き、積極的にアプローチしてきます。頻繁に LINE やメールで連絡があり、誘いも多いです。これに戸惑ったり、少し圧迫感を感じることもあるかもしれませんが、ツインレイ同士は、お互いに強い結びつきを感じ、積極的な行動が特徴です。運命の相手を逃さないために、主体的に関わりますので、その点を理解いただければと思います。仕草や癖が同じタイミング、ツインレイはもともと一つの魂から生まれています。そのため、二人のふとした行動には、似た部分が現れます。男性がツインレイ女性がツインレイだと気づくと、彼女の仕草や癖を恋に真似することがあります。これは、ツインレイ女性と一つになりたいという願望から来ており、お互いが影響を受け合い、雰囲気も自然に似てくるでしょう。視線が引き寄せられる。ツインレイ同士が出会うと、引き寄せられるような感覚を抱きます。男性がツインレイ女性を目で追うため、視線がよく合うようになったり、見つめられることに気づくでしょう。ツインレイ男性は、女性のことを常に考え、頭から離れません。相手の行動に敏感で、彼女のことを気にかけるため、視線が交わりやすくなります。友達とも仲良くしようとする。ツインレイ女性との結びつきを強めるため、ツインレイ男性は、彼女が周囲にいる人とも仲良くなろうと努めます。彼女がツインレイであることを認識した場合、積極的にアプローチするだけでなく、彼女の友人や知人とも仲良くなりたいと考えます。これにより、周囲の人々との良好な関係が、ツインレイ女性への印象に影響を与え、お互いの信頼感を高める効果があります。また、ツインレイ女性を、誰にも奪われたくないという嫉妬心から来る行動も見られることでしょう。趣味や趣向が似てくる、ツインレイ男性がツインレイ女性と結びつく際、共通の話題や理解を提供し、彼女との結びつきを深めるために努力します。もともと価値観が近いこともあり、趣味や趣向が似ていることがあります。互いに影響を与え合い、趣味や趣向が共通化することもあります。共通の趣味があれば、コミュニケーションがスムーズになり、お互いの距離が縮まります。褒める言葉を投げかけてくる。ツインレイ男性は積極的に、
ツインレイ女性にアプローチし、彼女が嬉しいと感じるような言葉でコミュニケーションを図ります。ストレートに褒め言葉を送ったり、情熱的な愛の言葉を使ったりすることがあります。これらの言葉は、ツインレイ女性が好意的に受け止める要因となり、お互いの結びつきを強化します。自然とスキンシップが増える。ツインレイはもともと一つの魂であり、元に戻ろうとする力が働きます。このため、ツインレイ男性は、自然な形で、ツインレイ女性との距離を縮めようとします。これは心の距離だけでなく、物理的な体の距離も含まれます。男性が女性のそばにいる時間が増え、自然な形でスキンシップが増える場合、ツインレイの結びつきが深まっている可能性があります。スキンシップはツインレイにとってエネルギーを高め、生命力を促進する重要な手段であり、増加することで、お互いの魅力が一層引き立つことでしょう。ツインレイ女性と出会った時、ツインレイ男性がどのように気持ちが変化していくのか気になる人も多いでしょう。ここからは、ツインレイの存在を分かっている男性の心の変化を見ていきましょう。感じたことのない感情に戸惑っている。ツインレイ男性が言動や様子に変化を見せ、通常とは異なる感情に戸惑っている場合、相手の女性がツインレイである可能性が高まります。ツインレイとの出会いは衝撃的で、冷静で落ち着いている人でも、新たな感情に振り回されることがあります。これまで経験したことのない感情の波に戸惑い、普段見せない一面を見せることがあります。好きなものが似ていることに気づく。ツインレイ同士は、本来趣味や思考が似ている傾向があります。ツインレイを認識した男性は、自然な形で、好みや行動が一致していることに気づくでしょう。逆に、女性がツインレイだと気づいていない男性でも、共通の趣味や好みに気づき、運命的なつながりを感じることがあります。一緒にいると、時間が早く感じる。ツインレイ男性は、ツインレイ女性と、趣味や波長が合っているため、一緒にいる時間がどんどん過ぎていくのを感じるでしょう。お互いが素の自分でいられる関係性が、居心地の良さを生み出します。特に責任感が強く、普段なかなか本音を打ち明けられない男性にとって、ツインレイ女性は心を許せる存在です。一緒にいると、時間が飛ぶように立ち、もっと一緒にいたいという欲求が生まれるでしょう。ツインレイ女性は、彼が自分に寄り添い、本音を語れる安心感を提供します。無条件の愛を抱くようになる。はじめは嫉妬や束縛もあるかもしれませんが、ツインレイ同士は、様々な試練を経て、お互いに無条件の愛を抱くようになります。統合には見返りを求めない無償の愛が欠かせません。別れや離れている期間を通して、相手の自立や幸せを心から願うことができれば、やがて覚醒して魂が一つになり、安定した愛の関係を築くことができるでしょう。魅力が溢れてくる。ツインレイ男性は、ツインレイ女性との交流により、エネルギーが溢れてくることを感じるでしょう。二人の関係が深まり、スキンシップが増えることで、男性の内面的な魅力が向上し、他の女性からもモテやすくなります。ツインレイ女性との出会いが、外見や精神面のケアにもつながります。男性は、自分の魅力を高めるために、身だしなみや健康に気を使うようになります。これにより、彼のエネルギーは溢れんばかりになり、より良い状態で、自分を表現することができるようになります。自分の使命に気づく。ツインレイ関係には魂の成長が不可欠であり、その成長には試練となるサイレント期間が存在します。この期間を通して、嫉妬や自己評価の低さなどの課題に向き合い、克服していきます。サイレント期間を経て、男性は自分自身の魂の成長を実感し、自分の存在意義や使命に気づくようになります。この気づきがあることで、彼はより成熟し、魂の統合に向けて進むことができます。自分の心の変化に押しつぶされる。ツインレイ男性は、ツインレイ女性との運命的な出会いにより、これまで経験したことのない感情に直面します。この出会いは非常に衝撃的であり、彼の価値観が大きく変化します。新たな感情に戸惑い、時には仕事や人間関係、家族などの要素も変化することがあります。自分の心の変化に戸惑うことで、嫉妬や自信の喪失などの感情に直面するでしょう。これらの感情は、以前経験したことのないものであり、制御が難しいと感じることでしょう。これまでの人生を振り返るようになる。
ツインレイ女性との関係が進展し、サイレント期間に突入すると、男性はこれまでの人生を振り返るようになります。はじめは相手への意識が強かったが、拒絶や別れなどの試練を通じて、自分の内面に向き合うことが増えます。この期間を通して、これまでの経験や価値観が、どのように自分を形作ってきたのかを深く理解し、内省することで、新たな気づきが生まれます。自分の本当に求めていたものや、人生の方向性を見つけ、自らの使命に向かって歩み始めるでしょう。スピリチュアルなことに縁が薄い男性でも、ツインレイの存在を理解するのは、一般的に難しいと感じることがあります。しかし、男性がツインレイ女性と出会った時は、特別な感情に包まれ、その影響で言動が変わります。また、控えめになる傾向がある男性にも、理由が存在します。ツインレイの存在を分かっている時の男性が見せるサインを知り、それを確認することで、安心して男性がアプローチに移すまで待つことができるでしょう。ツインレイが本物なら、どんなことが起こるの？私のツインレイも、出会ってからそれぞれに不思議な感覚や出来事がありました。本物のツインレイとの出会いは、特別な気持ちにもつながります。深い安心感や喜び、愛に包まれることがあり、これが本物のツインレイの存在を感じる手がかりとなります。そこで今回は、ツインレイが本物なら何が起きるのかについてご紹介していきます。私は幸い気づくのが早かったのですが、この人がツインレイだと気づくのが早い方が、その後の流れも一気に進んでいきます。ですのでこの動画を通じて皆さんにも早く出会って、幸せになってもらいたいのです。ここでは、ツインレイが本物なら起こることについて、詳しくお話ししていきますので、ぜひチェックしてみてくださいね。お互いによくデジャブを体験する。ツインレイが本物なら、お互いにシンクロニシティをよく体験するようになります。シンクロニシティとは、シンクロの通り、同時期に行動や考えが重なる不思議な現象のことを指します。これは意味のある偶然の一致とも呼ばれ、ツインレイ同士のつながりが特に強く、驚くほど頻繁に起こります。例えば、電話をかけようと思ったら、相手からの着信があったり、ハンバーグが食べたいと思っていたら、晩ご飯がハンバーグだったりします。ツインレイは、もともと一つの魂が、二つに分かれた存在であり、そのため、シンクロニシティが引き起こされやすいのです。激しい性交流が始まる。ツインレイの最終目標は、分かれた魂を一つに統合することです。この統合にはかなりのエネルギーが必要であり、そのエネルギー源となっているのが、お互いを強く求める気持ちです。ツインレイ同士は、本能的に一つになりたいという強い欲望を抱き、それに伴って性エネルギーを発し合います。出会いがロマンチックで運命的なものであるため、お互いが運命の人だと確信し、性エネルギーの交流が始まります。この交流により、性欲が高まり、体が感じやすくなり、心のつながりが深まるといった現象が生じます。これは最終的には、ツインレイの統合へと続く自然な流れです。彼の幸せは私の幸せ。ツインレイ同士は、魂の片割れであるため、相手が幸せであると、自分もその喜びを感じることができます。この独特な感覚は、深い魂のつながりから生まれ、お互いの幸福が自身のものであるかのように感じられます。ツインレイが本物であれば、相手を思う気持ちが一層強まり、どんな状況でも相手の幸せを願うことが特徴となります。この共感力と愛情は、無条件で相手を思いやることを可能にし、至福の幸福を共有できる関係を築きます。ツインレイといると時間の進み方が早くなる。ツインレイ同士で過ごす時間は、通常の時間の進行とは異なり、あっという間に感じられます。この現象は、お互いに癒しを与え、安心感を得ていること、と、魂がつながっている状態では、時間の概念が変化するためです。退屈でなく、心地よくほっとできる時間は、かつて一つだった魂を思い出し、喜びを感じている証拠です。この特別な時間を共有し、自分らしくいられることが、本物のツインレイの可能性を示しています。沈黙期間という試練に突入する、本物のツインレイ同士は、統合に向けて何度も試練に直面します。
その一環としてサイレント期間と呼ばれる段階が存在します。ツインレイの統合プロセスは通常7つの段階を経て完了します。サイレント期間はその4つ目に位置し、お互いの気持ちを試される時期であり、苦難が訪れることがあります。この期間ではお互いに連絡が取れないこともあり、離れ離れになることがありますが、これはお互いの成長と向き合い、真剣に関係を見つめ直すための重要な時間です。サイレント期間を乗り越えることで、ツインレイ同士はより強固な絆で結ばれることになります。沈黙期間に男性は自信を失う。サイレント期間が訪れると、ツインレイ男性は自分に自信を持てなくなる試練に直面します。ツインレイ女性が男性の価値観を変えてくることで、これまで信じていた自分を否定されるような感情に陥り、自分を見失います。この状態からツインレイ女性を避けることがあり、関係が疎遠になることも。しかし本物のツインレイ男性は、この困難な期間を経て、時間が経つにつれてツインレイ女性の重要性を理解し、彼女にふさわしい自分になるための成長を始めます。この努力と自己成長を通じて、本物の自信を取り戻すことができます。サイレント期間は辛いが、それを乗り越えることでより強固な関係が築かれます。女性は依存から抜け出し自立できる。ツインレイ女性もまた、サイレント期間を通じて重要な試練に直面します。この期間は依存から抜け出して自立することを求められるものです。特に女性は依存しやすく、魂の片割れであるツインレイ男性に対して強い愛情を抱くことがあります。しかしサイレント期間を通して、彼がいなくても自分自身で生きていけるようになることが求められます。これは心の中で自立し、自分を大切にすることを学び、精神的な成熟を遂げる重要な過程です。本物のツインレイ女性は、この試練から抜け出し自分の幸福と平穏を手に入れた時に、サイレント期間が終わり、ツインレイ男性との再会が訪れます。統合の前に二人を阻む存在が現れる。サイレント期間が終わり、再会したツインレイでも、魂の統合が前に進むにつれて新たな試練が訪れることがあります。統合の目標は無償の愛を手に入れることであり、これは容易な課題ではありません。魂の統合は単なる結婚や物理的な一体化ではなく、より深い次元での結びつきを指します。しかし形の上では結ばれない状況や離れ離れの期間が生じることもあります。この期間はお互いの気持ちの最終確認であり、魂がつながっていることを試されるものです。相手の幸せを心から願い、相手をすべて受け入れることができるかどうか、これらの試練を通じて本物の至福を感じられるのです。テレパシーで分かり合える。ツインレイ同士はテレパシーを通じて意思疎通が可能です。これは単なる SF のようなイメージではなく、言葉を使わずに相手に状況や感情を伝える能力です。ツインレイが本物であることが条件となり、この能力はお互いへの深い思いやりから生まれます。相手を尊重し真摯に愛する気持ちが強まると、テレパシーの能力は次第に開花していきます。この能力を通じて相手の体調や感情を察知し、言葉にする前に理解できるようになります。これは相手を思いやる愛情があるからこそ発揮される特殊な能力であり、本物のツインレイならばこのような結びつきが得られるでしょう。相手に恋人がいても関係ない。ツインレイが本物である場合、相手に既存のパートナーがいても惹かれてしまうことがあります。この惹かれる感情は、魂がその相手を本当に求めているから生まれるものであり、形の上の制約や世間体を気にせずに本心を受け入れることが求められます。ただしこれは相手を奪おうとする欲望ではなく、自分の魂が本当に求めているものを正直に認めることです。ツインレイ同士のつながりは、物質的な概念や制約にとらわれず無償の愛を重視します。この愛情の根源には、相手の幸せを真摯に願う心があり、略奪愛ではなく無償の愛を追求することが本物のツインレイの特徴です。ツインレイが本物なら、出会ってからどんな感情になるのでしょうか。ここからは
私の経験したことについてお話ししますね。自分の好みのタイプではなくても全く気にならない。ツインレイが本物であれば、容姿や外見に対するこだわりが薄れ、相手の外見が自分の理想やタイプから外れていても、それが気になりません。これは通常の恋愛と異なり、魂の深いつながりが外見や容姿の違いを超越しているためです。ツインレイ同士は、お互いの魂を成長させる存在となるため、外見やタイプにこだわることが少なくなります。昔から一緒にいたと魂が共鳴する、ツインレイが本物であれば、初対面でありながら、相手との関係に不思議な懐かしさを感じることがあります。これはツインレイ同士が、もともと一つの魂だった存在であるため、お互いに深いつながりや、安心感を感じることができるからです。この感覚は他の関係では得られないものであり、家族や幼馴染のような存在として感じられます。体の関係がなくても安心できる。本物のツインレイ同士は、魂の結びつきが非常に強いため、物理的なスキンシップや体の関係がなくても、一緒にいることに安心感を覚えることがあります。魂で深くつながっているため、他の一般的な恋愛関係よりも、安定感や愛情が強く感じられるのです。また、統合と呼ばれる段階に入ると、行為の回数が減少しても、魂の統合によって深い安心感を得られます。ツインレイとの恋愛が苦しいとき、その苦しさを乗り越えるためには、ツインレイの本当の愛が、無償の愛であることを理解し、受け入れることが大切です。通常の恋愛では自然な欲望やエゴがありますが、ツインレイの関係はそれを超越しています。普通ならパートナーがいる相手を好きになっても、報われないと思って諦めたり、他の人を探すでしょう。ですが、ツインレイは、そんな簡単に縁を切ることができないのです。魂の片割れであり、唯一無二の存在であるツインレイは、圧倒的に、他の人とは違う惹かれ方をしていますから、だからこそ、相手をあなたの無償の愛で、包んであげるのです。ただそれは、影の存在として我慢したり、卑屈になったりすることではありません。あなたの魂の感覚を信じて、堂々と相手の幸せを願うのです。ここまで大事に思える相手に出会えたこと、そんな自分の生き方に、誇りを持って自分にも愛を送りましょう。そもそもツインレイに出会えただけでも奇跡的なこと。なので、何よりもツインレイに出会ったことに感謝して、自分の魂で感じることを受け入れてあげるのです。そんな風に自分軸で生きられるあなたの魂は、大きく成長して、輝きを放ち、あなたに必要な出来事を運んできてくれますよ。この人は、きっとツインレイだと思いたい気持ち、よくわかります。でも、ツインレイは出会ったからといって、決して幸せな出来事だけが待っているわけではありません。試練を乗り越えることで、魂が成長し、もっと深くつながることができ、それが本当の幸せとなるのです。何があってもその思いを貫くことができれば、あなたにとって、彼は本物のツインレイですよ。自分のツインレイ男性がいつ気づくのか？気づいた男性の行動タイミングについて、気になる方も多いのではないでしょうか？ツインレイ男性との出会いがあったら、次のステージへ進みたい深い関係に発展させたいという思いが、自然と湧き上がりますよね。そこで、ツインレイ男性が動くタイミングについてご紹介します。あなたを話したくないと思った時、あなたとの出会いは特別で、魂レベルでのつながりを感じる瞬間が、男性に強烈な印象を与えます。この独特の経験から、一生話したくないと感じ、結婚などの将来を真剣に考えることがあります。しかし、ツインレイの関係は深く、時には男性が積極的になりすぎて、ツインレイ女性が戸惑ったり、怖がったりすることもあります。重要なのは、相手の感情やペースを尊重し、過度なアプローチから来るプレッシャーを与えないよう心がけることです。あなた深くつながりたいと、もっと思った時、ツインレイの関係は単なる、具体的な結びつきではなく、魂の深いつながりを求めています。男性がツインレイ女性と、深い関係になりたいと思うと、性的な欲望だけでなく、心と魂の一体感を追求します。この時、男性は慎重になり、
ただ急いで肉体の関係を追い求めるのではなく、相手の感情やペースに合わせ、本物のツインレイ同士の深い関係を築くことに焦点を当てます。お互いが魂のつながりを感じ、心地よいスキンシップが増えていくことが、深い関係に発展する兆候です。あなたを独占したくて仕方なくなったとき、ツインレイ男性は、本物のツインレイ女性に対して、独占欲が非常に強い傾向があります。この独占欲は、相手が近くにいないと、心が落ち着かない不安感を引き起こします。時には過度な束縛やコントロールのような行動に出ることがあり、他の男性との交流に対して嫉妬心を抱くこともあります。このような行動は、通常の恋愛関係では経験しない強烈な感情が、ツインレイ関係において現れる一環です。男性自身も、従来の恋愛とは異なり、独占欲に戸惑うことがあります。あなたと活発な性交流をしたとき、ツインレイ同士は、性的な欲求とは異なる形で、性エネルギーを交換することがあります。この性エネルギーは、物理的な性的な行為だけでなく、お互いの存在やエネルギーを通じて、前向きで活力に満ちた気持ちを共有するものです。ツインレイ同士での性エネルギーの交流は、無意識のうちに行われ、お互いが肯定的な方向に導かれる効果があります。ツインレイ同士は魂が統合されることがあり、この性エネルギー交流は、お互いの魂が補完し合う過程の一環となります。あなたを心から愛し、大切だと思ったとき、ツインレイ男性がツインレイ女性を心から愛し、大切だと感じる瞬間は、出会った瞬間から特別な存在として受け入れます。はじめは不安や緊張があるかもしれませんが、時間が経つにつれて、その感情は成熟し、男性は彼女を一生愛し続ける覚悟を持つようになります。感情を素直に表現することができ、積極的に愛を伝えるようになります。純粋で誠実な気持ちが、お互いの関係を深める一因となります。あなたと約束した使命を自覚したとき、ツインレイ男性が、自分の使命を自覚する瞬間は、日常の中で特別な瞬間ではなく、ツインレイ女性との、何気ない時間に生まれることがあります。例えば、食事を共にしているときや、ツインレイ女性が笑顔になった瞬間などです。この自覚の瞬間において、男性は、強い責任感を感じ、無償の愛情を注ぎます。この時、彼は見返りを求めずに、ツインレイ女性に深い愛を与え、お互いの魂を統合するために、乗り越えなければならない試練に対しても、積極的に立ち向かうようになります。魂が一つ上のステージに上がる時、ツインレイ女性と共に一生を過ごすことを決意すると、ツインレイ男性の魂は新たなステージに上がります。人の魂は経験や試練を通じて成長し、進化していくと言われています。結婚や子供の誕生などの重要な出来事が、魂の成長に大きな影響を与えることがあります。この新しいステージでは、お互いの価値観が変化し、前向きな変化が起きるでしょう。ツインレイ男性は悪習慣を断ち切り、より前向きで成熟した考え方をするようになります。自分の幸せを悟った時、ツインレイ男性が自分の幸せについて理解すると新たな行動に移ることがあります。彼が求めていた女性が見つかり、お互いの魂がつながり合うことを感じると非常に幸福な状態になります。これは彼女のために尽くすことが喜びであり、ツインレイ女性が悲しんでいる時や悩んでいる時には積極的にサポートすることが彼の喜びとなります。自分が大切にしたい価値観が見つかると、大胆な行動を起こすこともあります。これは変化に戸惑うこともあるかもしれませんが、ツインレイ男性が自分の本当の価値観に気づく重要な段階と言えるでしょう。サイレント期間が終わりを迎えた時、ツインレイ同士が統合する前には、サイレント期間が存在します。この期間は、お互いが成長し、試練を乗り越えるためのもので、お互いを見つめ直して信頼を築く大切な時期です。サイレント期間が終了すると、魂の統合に向けた準備が始まります。この段階では、統合に必要な大きなエネルギーが動き始めるため、一時的に体調不良を感じることがあるとされています。熱感や頭痛などが起こり、これは統合のプロセスが進行中であるサインとされています。
真実の愛が何かを理解したとき、ツインレイ男性が魂の成長を遂げると、真実の愛に対する理解が深まります。ツインレイ男性は、ツインレイ女性に対して、イットで真剣な愛情を抱くようになります。彼らはツインレイ女性以外には興味を持たず、彼女に全身全霊で夢中になります。これが彼らの大きな変化であり、周囲も驚くほどの変容を見せることがあります。外見よりも精神的なつながりや落ち着きを重視し、一緒にいること自体が幸福であると感じます。ツインレイ男性は純粋に愛することを覚え、相手の理想を押し付けず、ありのままの女性を愛するようになります。このような純粋な愛情によって、二人の絆は一層強化され、お互いにとって居心地の良い関係が築かれるでしょう。ではあなたの存在や自分のやるべきことに気づいた、ツインレイ男性は、出会いや試練、サイレント期間などの各ステージでどのようなことを感じているのでしょうか。ここからはツインレイ男性のステージ別の感覚についてお伝えしていきます。男性の出会いの時の感覚。ツインレイ男性がツインレイ女性に出会った瞬間は非常に特別な感覚があります。通常現実的でスピリチュアルな感覚が鈍い男性も、この瞬間だけは驚くほど敏感になります。出会って一瞬でこの女性と長く付き合っていくという確信を抱くのです。時には最初は気づけなくても、関わりが深まるにつれて特別な存在だと感じる瞬間がやってきます。ツインレイ女性のオーラが自分と似ていることを無意識に感じ取り、他の女性とは異なる結びつきを感じるのです。この出会いの瞬間、男性は共通点や偶然を自然と見つけ、ツインレイ女性に特別な感情を抱くようになります。男性の試練の時の感覚。関係が進展し落ち着いてきた頃には、ツインレイ男性も統合前の試練に直面します。彼は彼女を幸せにできないのではないかという不安や、深い愛情ゆえのツインレイ女性を失ったらどうしようといった恐怖を感じるようになります。一般的に男性は女性よりも厳しい試練を経験しやすく、ネガティブな感情に襲われることがあります。仕事でのミスや人間関係の崩れなど、様々な試練が彼に訪れます。これにより自信を喪失し、彼女を幸せにできるかどうかへの不安が再び浮かび上がります。ツインレイ男性は感受性が高いため、不安や恐怖に苦しむことがあり、その影響で引きこもりや他の女性に対する冷たい態度、浮気などの行動に出ることもあります。しかしこの試練を乗り越えることで統合がなされ、魂レベルで深い絆が築かれるのです。男性のサイレント期間前後の感覚。サイレント期間前、ツインレイ男性は非常に敏感で、関係に対して不安やイライラが募ります。この期間はお互いが自立し成長するために一時的に離れることが求められます。男性は女性を突き放すような態度をとり、試練を乗り越えることで関係が大きく変わることを期待しています。サイレント期間前は不安に満ち、ピリピリとした状態が続くでしょう。しかしサイレント期間を経て、男性は自分の弱さを受け入れ成長します。ありのままの自分を受け入れ、飾り気のない姿勢を貫くことで魅力が増し、自信を取り戻すことになります。サイレント期間後には彼女を一生守っていくという覚悟を持ち、一途な愛情を示すようになります。男性の統合前後の感覚。統合後、ツインレイ男性は相手を無条件に愛することができ、負の感情や束縛、嫉妬、依存などがなくなります。関係はより深まり、穏やかな雰囲気が築かれます。また男性の価値観も大きく変わり、ツインレイ女性を純粋に愛することが最も重要であると気づくようになります。ツインレイ女性の短所も受け入れ、全てを愛する心情が芽生え、プライドを捨てて素直な気持ちで向き合うことができます。この段階ではツインレイ男性は深い信頼と絆を築き、お互いにとって最も大切な存在となるでしょう。ツインレイ男性に動き出してもらいたいとき、ツインレイ女性にはどんなことができるのでしょうか。まずはツインレイ男性を信じることが大切です。早く付き合いたい、結婚したいと焦って無理な駆け引きをしたり、強引にアタックしたりすると逆効果になる可能性があります。
ツイン霊関係はスピリチュアルな側面も含まれるため、焦りや圧力は逆に関係を崩すことがあります。また他の男性と意図的に仲良くして嫉妬させる行動も良い結果につながらないことがあります。ツイン霊女性も慎重なアプローチを好むことが多いため、相手のタイミングを尊重し彼のペースで関係が進むことが重要です。精神的な自立が大切です。恋愛において自分を彼中心の生活に完全に委ねてしまうことは避けるべきです。過度な依存やべったりした態度は相手にとって重荷になり、関係を悪化させることがあります。サイレント期間中はお互いが自立し個々の成長が求められます。趣味や挑戦を見つけ、一人の時間を大切にすることで、お互いがより豊かな人間となり、成長することが期待されます。また、自立した女性は、冷静にトラブルに対処でき、パートナーをサポートすることができます。定期的な愛情表現が重要です。関係が進んでくると、愛情表現が減少し、相手への感謝や愛情を口にしなくなることがあります。しかし、口に出して愛情を伝えることは非常に重要です。感謝の気持ちや好きという言葉は相手に対する愛情を示す手段です。特にサイレント期間中はお互いの試練が増えるため、感謝や励ましの言葉が相手の自信を回復させ、関係を深める一助となります。コミュニケーションを大切にし、愛情を常に伝えることでツイン霊関係はより強固なものとなります。今回はツイン霊男性が動くタイミングについてお伝えしました。ツイン霊男性が動くのは、話したくない、深くつながりたいと感じた時など、女性への愛情が強くなっている時です。また不安や恐怖を乗り越えたからこそ、魂の統合ができ、お互いが深くつながり合えるでしょう。より深い関係となるには、焦らずに、じっくりと彼のタイミングを待つことが重要です。彼を信じて、精神的な支えとなれるように、自分自身を磨いておきましょう。